はい、皆さんこんにちは。栄養家の小渕です。本日は、夏休み宿題ベースメントの7分子を見ていきましょう。分子には現在分子と過去分子があります。その違いをしっかりね、覚えていきましょう。はい、それでは7番の分子を見ていきましょう。この分子と言われるね、言葉なんですが、これはね、分子には2種類あって、現在分子と加工分子ってありますね。はい、この2つがあります。実はこの現在分子、加工分子のこの現在、過去ってのはあんまり実はね、意味がないんですよね。で、現在分子っていうのは、これは形は、これは ing 形です。 ing 形、動詞に ing をつけた形、これは現在分子です。で、過去分子というのはね、動詞の過去分子形というのを今まで勉強しましたよね。はい、ね、基本的には ed をつけますよね。あとはそれ以外はね、不規則なものがありましたよね。規則変化をするものがありました。はい、で、大事なことは、現在分子はこれは何々しているって意味なんですね。で、逆に過去分子は何とかされるって意味です、ね。まあ、しているとかするってことね。ね、するかそれともされるかってことね、なります。ね、実は分子というのはもともとは動詞なんです。動詞だけれども、形容詞、ね、名詞を修飾したりする形容詞の意味を分かち持つ言葉ね。なので、まあ分子と言ったりするんですけど、まあ、そんなことはね、まあ、知らなくても大丈夫ですけどね。大事なことはこの上のところ、ね、さっき説明したこの分子というのは、現在分子と過去分子があって、現在分子はね、動詞に ing つけて、しているするって意味だよ、過去分子はされるって意味だよってことだけね、覚えておいてください。はい、では見てみましょう。 A です。はい、じゃあ空所に適語を入れてみましょうね。1番です。 The 何々 seats for her concert were sold out in 10 minutes。 さあ、これはここまでが主語ですね。はい、で、コンサートの、これはリザーブってありますけどね、このリザーブは予約するって意味です。これが sold out ですから、これは売り切れたんですね。はい、 in 10 minutes というのは、これは10分の間に、10分でとね、ことになります。はい、で、これはですね、どこを見るかというと、ここです。 seats、 つまり座席だよね。座席です。さあ、座席は、はい、予約するのかされるのかって考えてください。はい、もちろん座席は予約されるんだよね。ね、はい、予約されると。ってことは、これは加工分子になるんですよとね、なりますってことです。そうすると答えは、はい、加工分子形のリザーブド3番になりますよってことね、なります。 The reserved seat for her concert、 これで彼女のコンサートの、まあ、
予約された席、つまり予約席ということになります、はい、という意味になりますからね、確認しておいてください。はい、2番です。 This is one of the biggest animals 何々 in this area。 はい、これは The biggest 最も大きな、まあ、最大の動物だと。動物の one of は何とかの一つとはねですよ。はい、in this area だから、エアリアは地域ね、この地域で、この地域で、はい、ファインドです。これは見つけるだよね、発見するってことだよね。はい、ってことはこのアニマルにこのファインドがかかっていきます。はい、でってことは発見するのかされるのかです、ね、動物は発見するんですか発見されるんですか。もちろん動物は発見されるんだよね。この地域で発見された動物、ね、最大の動物の一つですよってことだね。はい、されるですからもちろん過去分詞形です。ってことなのでファインドの過去分詞形、ファインドはファインド、ファウンド、ファウンドと不規則に変化しますね。過去分詞形はファウンドです。ですので答えは2番のファウンドとなりますね。3番です。 The girl 何々 in the middle of the stage is my daughter。 はい、ね、ステージだね。ステージ地の in the middle of は何とかの真ん中ってことね。真ん中、なんとかは中央でってことです。ステージの中央で、はい、ジャンプだね。はい、これは女の子、girl にかかっていきます。はい、は、ね、ここが主語で、is が動詞。はい、my daughter が she だね。ね、daughter、娘です。はい、そうすると、動詞はジャンプです。はい、ステージの真ん中で、女の子はジャンプしている、ジャンプされる。もちろん女の子はジャンプしますよね。ジャンプするです。している。はい、ですので、している。ですので、しているってことは、これは現在分詞です。ってことは、イング形ですね。はい、2番のジャンピングが正解だね。The girl jumping in the middle of the stage。これでステージの中央でジャンプしている女の子という意味になりますからね。はい、ですかね。このかかっていく名詞に、まあ、するかされるか、それで判断をしていきましょう。はい、4番です。The number of people 何々 social media is increasing。 さあ、でまずね、この The number of ってとこ注意しましょう。 The number of、 この The がつくときはなんとかの数という意味ですからね、注意してください。ちなみにこれが the じゃなくてあの時、 a number of はこれはたくさんのという many と同じ意味だからね、注意してください。はい、人々の数です。はい、ソーシャルメディア、つまりあれだね、これはいわゆる SNS のことだよね。これを use 使うんだね。はい、ここまでが主語になります。はい、ですがこれは people にこれはかかっていきますね。はい、これが increasing ですから増えているところですね。はい、SNS を、はい、これはもちろん使っている、使われている、人々が使うんだよね。はい、これは使っているです。何々しているは現在分詞ですから in 形ですよ。はい、もちろん答えは1番の using です。はい、使っているですからね。はい、となります。はい、5番です。 Is that the museum 何々 by Mr. and、 はい、これはこの by だね、これに注意しましょう。はい、ね、あれは museum、 museum は博物館だよね。
はい、これは博物館にかかっていきますね。はい、安藤さんによって、はい、博物館はデザインするデザインされる、もちろん安藤さんによってってありますからね、これはデザインされるんだね。まあ、デザインされた博物館ですよね。はい、ですからされるですから、これは過去分詞形です。ということはデザインに ED をつけたこの3番のデザインが正解になりますね。はい、6番です。 He had a 何々 look on his face。 はい、さあこの look ですけども、はい、これは名詞の look です。 look は基本的に動詞でも、ね、動詞で使う look はこれは見えるだから ね。だから名詞で使うとき、まあ、外から見える外見とかね、いわゆる表情のことがルックです。はい、ね、顔に どういう表情を浮かべたかってことだね。はい、でこれが動詞がサプライズです。さあここちょっと注意しましょう。このサプライズですが、これはもともとの意味がですね、驚かせるという、そもそもが何とかさせるという意味なんだよね。これは答えは3番になりますね。はい、サプライズに格分詞形入れてきました。こうなるともともとが驚かせるなので、驚かされたとなります。つまり驚いたところね。驚いた表情、ね、という場合サプライズルックとなります ね。はい、ね、ちなみにここにはありませんでしたが、サプライズング、よく人を驚かせるニュースなんていう場合はサプライズング、ニュースは、ね、人を驚かせるからね、サプライズングになったりします。もともとがさせるって場合はね、注意をしてくださいね。はい、答えは3番になります。はい、7番です。 Kate spent a 何々 afternoon alone in a crowded cafe。 はい、 Kate は spend は動詞、原形は spend です、ね、これは時間を費やすとかね、ね、スペンドは時間とかお金を費やす意味です。ですからまあ費やすとか、この場合は過ごすとね、なります。はい、でアフタヌーン、午後だね。アローンですから一人で、でクラウディッドカフェですから、クラウディッドは混雑したとこね、混雑したカフェでってことです。はい、混雑したカフェで一人で午後を過ごしましたってことだね。さあここで出てくるのはボアです。はい、はい、原型のボアね、これは先ほどのサプライズと同じで退屈させるっていうね、はい、そもそもがさせるって意味なんです。はい、そうしますと答えはこれは2番の方です。はい、ボアリングで、これはどういうことかというと、ボアリングで退屈させるような、つまり退屈なというのね、という意味になります。はい、ですから、ボアリングアフタヌーンとなると、退屈な午後を、混雑したカフェで一人でね過ごしたんだってことだね、という意味になります。8番です。 I knew little about the issue 何々 at today's meeting。 はい、でこれはですね、I knew little、 このまず little 注意してね、これはあがないんです。あがない little は、これは否定の意味になります。
ほとんどないって意味になります。だから私は愛のリトルだがね、ほとんど知らなかったってことです。はい、で about the issue、 issue ってのはこれ問題ってことね。はい、at today's meeting ってさ、今日の会議だね。今日の会議で、はい、ディスカスってことは、まあ、話し合う、議論するってことだね。はい、ディスカス。議論するとか話し合うってことね。さあ、そうするとこれはこのイシューにかかってるのね。はい、今日の会議で、はい、問題は、これはもちろん問題は話し合われるんだよね。話し合われるってことは、話し合われたってことだから当然ね、されたんだから過去分詞形になりますってことなので、答えは、はい、ED がつく discussed だね。はい、3番が正解になります。はい、では B に行きましょう。並べ替えです。はい、1番、これはストレスによって引き起こされた病気の一例です。はい、This is an example。 Example がね、これ例だよね。はい、でこれは引き起こされた病気の一例です。はい、ね、でストレスによってってことだからね。はい、で、まず病気ってのはこれですね。A disease です。はい、ね、で病気の例ですからね、なんとかの例ですので、これはこれかな、オブがつきますね。はい、こうきますね。 This is an example of a disease。 さあ、その後に引き起こされたってことですからね。はい、引き起こすってのはこれですね。はい、構図使いましょう。ですから構図、はい、ストレスによってですから by ストレスとなりますね。はい、ですので、答えは4 1 2 3 5となりますね。答えは2番目、4番目ですから1、3となりますね。はい、2番です。100名以上の乗客を乗せている船が行方不明になっています。はい、ですね、行方不明ってこの最後のミッシングですね、なりますね。はい、でこれはよく見ますと、かっこしましょうね、船が行方不明になっているってことだね。はい、で船はもちろんアッシップだね。ですから基本線はアッシップ isミッシングです。はい、ね、となります。ただこれに100名以上の乗客を乗せている、ね、乗せている、ね、これはね、キャリーイン、運んでるだからね、これが聞きます。だから運んでいる船とね、つながっていますね。で、運んでるのはこの more than 100 passengers。 passengers が乗客だからね。これを使っていきましょう。さあ、そうしますと最初に船ですから文頭にこれがきますよ。アッシップです。はい、でこれが is missing、 これが基本線です。はい、でこの後に運ぶですからここにきますよ。 carrying、 運んでいる誰を、はい、100名以上の乗客ですので more than 100 passengers、 はい、となりますね。はい、このように、基本線としてはこの船
が行方不明という文なんですけども、この船にのことを説明しているキャリングがね、これが挿入されている形、この並び替えが結構苦手な人が多いですので、ね、特にこの2番注意してください ね、はい、答えは、4 2 5 1 3だね、はい、答えは2番と1番になります。はい、3番いきます。そのミュージシャンは彼の妻に純金製の指輪をあげた。はい、あげたということだね。で、これは動詞ギブを使います。ゲイブですね。はい、これは基本的には人に物をあげるですから、ギブプラス人プラス物たちです。はい、で、これは彼の妻に純金製の指輪をあげたんだね。はい、目的語1、目的語2ですね。はい、ですので、ザ・ミュージシャン・ゲイブ、はい、誰ですか？ His wife だね。His wife。何あげましたか？はい、指輪ですね。で、指輪ですから、アリングですね。さあ、純金製の指輪ですから、これは、純金で作られたとかね。作られたですから、メイドを使いましょう。メイド。なんとかで作られる。ですから、メイドオブで使います。メイドオブ、ピュアゴールド。はい、こうなりますね。作られた指輪です。はい、このようになります。はい、ですので、答えは、4番、2番、3番、5番、1番だね。はい、答えは2番、5番となりますね。はい、4番です。これは竹久夢二によって描かれた絵だ。はい、これは絵だったわけだね。で、描かれた絵だ。はい、ここも括弧していきましょう。はい、ですから、基本的には This is だね。 This is a picture つきましょう。はい、ね、で、描かれた、描くはこれですね、 draw です。 draw、ね、は draw、 drew、 drawn と活用しますからね。過去分詞形の drawn。で、場合だね、よってという場合をつけましょう。はい、こうなりますね。はい、ですので答えは5番、4番、1番、3番、2番ですね。はい、4、3が答えになります。はい、お疲れ様でした。まだまだ暑い日々が続きますね。皆さんも体調には気をつけて、ね、日々しっかりね勉強頑張ってくださいね。それではまた近いうちお会いしましょう。 See you!